こんにちは、グッピー梢です。ちょっと前からダイエット動画とかヨガ動画とかのリクエストがあったので、今日は私が朝結構毎日のようにやる太陽礼拝というポーズをやってみたいと思います。その太陽礼拝はほんまに1日3回朝やるだけで3ヶ月後の体調とか体型が変わってくるので、よかったら皆さんもやってみてください。では行きましょう。ちょっと見えにくいんですけども、太陽礼拝やるときレモンを入れたお湯を飲みながらやります。基本の立ち方があるんですけど、これは結構本とかヨガでやるときは載ってないんですよ。でこれをやらないと土台が完成されないので、土台が完成されないと力が緩んでいくので、それをきっちりやった方が、まず親指と親指をくっつけて、足の側面マットと平行にかかととかかとの間ゴルフボール1個分ぐらい開けます。で1回かかとで立って、親指小指かかとを3点をぐっと踏ん張って立ちます。で真ん中の3本の指は斜め上を向いている状態です。そのまま足強くしていきます。ふくらはぎ太ももぐっと力を入れて、おへその下ぐっと力入れます。お尻をぐーっと締めて、胸を開いて、顎を引いて、肩を落としてまっすぐ立ちます。吸いながら両手を上げて、吐きながら胸の前で合掌です。そのままその手を上に上げていって、骨盤を前に押し出してアーチバック、腰は反らさずに骨盤を前に押し出すイメージ。吐いて前屈、膝を曲げて頭のてっぺんマットに。吸って右足を大きく一歩後ろに、右膝と足の甲をついて手の指を立てて顎を引いて前を見ます。ランジのポーズ、かかとの上に90度に膝がくるように、両手をついて左足を一歩後ろに、肩の力を抜いてダウンドッグです。足の裏側全体気持ちよく伸びていきます。一息吸って両膝をマットに、手と手の間に胸と顎をついていきましょう。吐いて8ポイント脇を締めて、吸ってお腹と足の甲をマットに、肩を落として背中の真ん中にシワを寄せてコブラです。顎を引いてうつんばいに戻って、吐いてダウンドッグです。肩の力を抜いて足の裏側全体気持ちよく伸びていきます。吸って右足を大きく一歩前へ、足ぐじぐじぐじと手と手の間、左膝と足の甲をついて手の指を立てて顎を引いて前を見ます。ランジのポーズ、かかとの上に90度に膝がくるように、両手をついて左足を一歩前に、そのまま前屈です。膝を曲げて頭のてっぺんマットに、吸いながら両手を上げて骨盤前に押し出してアーチバックです。吐いて胸の前で合掌です。はい、これが一連の流れになります。それではもう一度やってみましょう。吸いながら両手を上げて、吐きながら胸の前で合掌です。吸いながらその手を上に上げていって、骨盤を前に押し出してアーチバック、腰は反らさずに骨盤を前に押し出すイメージ。吐いて前屈、膝を曲げて頭のてっぺんマットに。吸って右足を大きく一歩後ろに、右膝と足の甲をついて手の指を立てて顎を引いて前を見ます。ランジのポーズ、吸って左足を一歩後ろに、肩を落としてダウンドッグです。足の裏側全体気持ちよく伸びていきます。一息吸って両膝をマットに、手と手の間に胸と顎をついて8ポイントです。尻てっぺんから引っ張られるイメージ。吸ってお腹と足の甲をマットに、肩を落として背中の真ん中にシワを寄せてコブラです。顎を引いて四つん這いに戻って、吐いてダウンドッグです。肩の力を抜いて、吸って右足を大きく一歩前に、足ぐじぐじぐじと手と手の間、左膝と足の甲をついて手の指を立てて顎を引いて前を見ます。ランジのポーズ、吸って左足を大きく一歩前に、そのまま前屈です。頭のてっぺんマットに膝を曲げて、吸いながら両手を上げて骨盤前に押し出してアーチバックです。吐いて胸の前で合掌です。
いながら両手を上げて、吐きながら胸の前で合掌です。吸いながら両手を上げて、骨盤前に押し出してアーチバック。吐いて前屈、膝を曲げて頭のてっぺんマットに。吸って右足を大きく一歩後ろに、右膝と足の甲をついて手の指を立てて顎を引いて前を見ます。ランジのポーズ。吸って左足を大きく一歩後ろに、肩を落としてダウンドッグです。足の裏側全体気持ちよく伸びていきます。一息吸って両膝をマットに、手と手の間に胸と顎をついてコブラです。吸ってお腹と足の甲をマットに、肩を落として背中の真ん中にシワを寄せてコブラです。顎を引いて、吸って四つん這いに戻って吐いてダウンドッグです。吸って右足を大きく一歩前に、足ぐじぐじぐじと手と手の間、左膝と足の甲をついて手の指を立てて顎を引いて前を見ます。ランジのポーズ。吸って左足を一歩前に、そのまま前屈です。膝を曲げて頭のてっぺんマットに。吸いながら両手を上げて、骨盤前に押し出してアーチバックです。吐いて胸の前で合掌です。3呼吸入れていきましょう。吸って吐いて、吸って吐いて、吸って吐いて、おしまいです。やってる間にすごい3ヶ月とか経ったらこうムキムキになってきたり、お腹とか締まってくるので、しかもやってたら毎日やらないと気持ち悪くなってくるので、結構ね締まっていくのでおすすめでございます。肩こりとかも治るので、よかったら皆さんやってみてください。じゃあ引き続き1時間ぐらいヨガやって帰りたいと思います。ではではでは。